ちは。ちょっと暑いですけど、このぐらい大丈夫ですか？窓開けて、冷房じゃなくて。梅雨ですけれども、今日はお天気で良かったですね。じゃあ今日も楽しく、歌っていきたいと思います。久しぶりにこう2列になってこのところねちょっと1列で少なかったんですけれども、今日はたくさん来ていただいてありがとうございます。はい、じゃあ今日は何の日ですが、6月14日、今日はなんか手羽先記念日で、世界の山ちゃんってなんか名古屋を中心に展開している手羽先のチェーン店があるそうなんですけど、そこが創業記念日、1981年6月14日に創業して、で手羽先記念日としているそうです。あとは、五輪旗、オリンピックの五輪の旗が制定された記念日だそうです。1914年、大正3年のことですね。この日にパリで開かれたオリンピック委員会でその5色のオリンピック旗が制定されたということです。あと誕生日は1899年の川端康成とか、あと1969年女優の大塚寧々さんとかが今日の誕生日だそうです。はい、じゃあ、体操からいきましょうか。はい、少し体を動かしながらいきますね。じゃあまず前に大きく倒します。
に外しましょう。でもう一度前に上げて喉の奥開けてで目開けると同時に喉の奥も開けて体に空気たくさん入れましょう。で体の空気でいっぱいになったら脱力します。もう一度体の中の空気全部入れ替えましょう。で唇を柔らかくしっかり音をさせてウォーミングアップ。この時に音立てるとこう喉のウォーミングアップにもなるので、できる方巻き舌で巻き舌ができない方はトゥルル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 って言いましょう。口でトゥルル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 トゥ
ドゥルルで今度ドゥで濁ってドゥルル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 で勢いつけてはい、ありがとうございます。じゃあじゃあ声を出していきますね。あ、いけてるんだ。はい、じゃあ最初裏の音から口閉じてハミングでの出始めの音もしっかりこう響かせましょうね。じゃあミメマモそう大きな声出す必要はないのでしっかり胸とかに響かせてミメマモだんだん下がります。硬くなっちゃうんですね。で、低い音いこうと思うとあって音が入らない感じになるので、一回リラックスしましょう。で、もう一回低い音からわーですね。
唇しっかり動かしましょう。うわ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 、どうぞ。うわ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 
ります。わわわわわ頭の声の練習いきますね。今終わったあたりの音で最初にこの音をまず頭の中にイメージしましょう。それでどうぞ。長いフレーズで下がりますね。で最後の音にいっても緊張感を失わないでどうぞ。じゃあ、今日は、お待たせしましたというか去年からリクエストいただいてたんですけど、横浜歯科ですね、でも、何月にやろうかって結構こう、ね、リクエストいただいても季節が合わないとかで、なかなか先になったりするんですけど、やっぱり横浜歯科は開校記念祭のある6月かなって思って、今まで、ようやく6月に設定しまして、やっとできることになりました。1909年に横浜港開港50周年を記念して作られた曲で、その年の7月1日に50周年のその開港記念祭祝祭で披露されてからもうずっと横浜市民に歌い継がれている曲ですね。で作詞が森鴎外なんですね。森林太郎って書いてありますけど、森鴎外で、作曲が南芳恵氏です。
当時の東京音楽学校の助教授だったそうです。で、今も小学生とか私地方から来たので知らなかったんですけども、子どもたち小学校で、ずっと歌ってますね。子どもたちの方をよく知っている感じなんですけれども、もともとは横浜市が東京音楽学校にこの開校記念の歌を作ってくださいっていうふうに依頼して、でそこからその南芳恵さんが作曲し、森鴎外に作詞の依頼があってっていう感じで、先に曲が作られたそうなんですね。森鴎外の提案で、先に曲を作って音楽を作ってくださいということで、その音楽を聴いて森鴎外がその詩を作ったそうです。なんかそういう方法を転詩というちょっと漢字が難しいんですけど、転詩という方法で、曲が作られました。で、この今日は普通のバージョンで歌うんですけど、その他にもブルースのバージョンとか、あとなんか盆踊りで横浜アラメヤ音頭っていうのでいろんなバージョンにアレンジされて CD も出てるそうです。はい、じゃあ、横浜市か行ってみたいと思います。お願いします。改めて楽譜を見てみると、最初4分の2で始まって、で途中からが4分の4ですかね。いきますね。でちょっとゆっくりになってという感じですね。で途中ピアノ伴奏がタカタカっていくとかありますよね。でも歌のところはそこまで細かくなくて「たしまじま」なっているので、そこがちょっとピアノにごまかされないように歌の音を「タタタタ」しっかり取っていきましょう。じゃあもう一回いきましょうかね。お願いします。最初2拍子ですね。お願いします。歌ってるんだけれども、弾いてもらっていいですか。歌のシミファソソファファですね。ここしまじまなれば、そこだけどうぞ。
ぞ。しまじまなれば。皆さんバッチリですね。結構ピアノ聴いちゃうとね、こうなんかどの音に合わせたらってちょっと混乱することがあるので、じゃあ2番の歌詞も言っときましょうか。ゆくらみよ、どうぞ。ゆくらみよ。そうそうそう。で、上の部分はそうで、下のとこはなかったかな。じゃあ、とりあえず、もう一回いきましょうか。わが、いきなり、じゃあ、わが日の元は歌からいきますね。じゃあ、1、2、1、2で入ります。1、2、1、はい。わが日の元は島国よ、朝日輝う海、つららりそばらつ島々なれば、あらゆる国より船こそ帰れ。されば港の数多かれど、この世のままに勝るあらめや。昔思えば苫屋の煙、ちらりぽらりと立石ところ。今はもう船もち船、止まるところぞみよや。果てなく栄えてゆくらみよ、飾る宝も入り来る港。はい、バッチリですね。じゃあちょっと皆さんだけで歌ってください。もう一回前奏からいきますね。我が日の元は島国よ、朝日輝う海に、つららりそばらつ島々なれば、あらゆる国より船こそ頼れ。されば港の数多かれど、この世ままに勝るあらめや。昔思えば苫屋の煙、ちらりぽらりと立石ところ。今はもう船もち船、止まるところぞみよや。果てなく栄えてゆくらみよ、飾る宝も入り来る港。はい、さすが皆さんバッチリですね。じゃあこの曲はまた、今度ぜひコンサートでこれ一緒に歌いたいかなと選曲にしようと思います。じゃあ、もう一曲「カンツォーネ」いきたいと思います。じゃあ前回からの引き続きで「ピノキオへの手紙」をいきたいと思いますが、まあ
前にも少し説明しましたが、子どものための曲のコンクールで選ばれて優勝した曲ですね。でちょっと歌詞の内容、その子どもの頃ピノキオの本を読んで君と一緒に僕の秘密を打ち明けたり一緒に過ごしたよねという思い出を歌った内容です。ちょっと読んでみますね。僕は今夜誰かに手紙を書きたい強い気持ちがある。そして幼い頃の友達の中で一番親しい友達に書こう。親愛なるピノキオ、とても幸せだった日々の友達。君には僕の秘密をすべて打ち明けたよね。親愛なるピノキオ、子供の頃のことを覚えているかい？僕の白いベッドで君のページをめくって君と話をして君を夢見たね。君は今どこにいるの？君に会いたいよ。君の世界を僕は知りたい。きっとジュセッペ父さんと一緒にいるんだね。君を騙したあの猫や君に話をしていた親切なコオロギはどこにいるの？トルコ石のような色の青い妖精はどこにいるの？親愛なるピノキオ、とても幸せだった日々の友達。僕のすべての秘密と一緒に僕の心の中にまだあの時のように残っているという内容の曲です。じゃあ行ってみましょう。最初にちょっと語りの部分から入りますね。じゃあ前奏お願いします。
ですけども、ちょっとだけ最後つけてみました。じゃあイタリア語のところ、ちょっと皆さんだけでいきなり言ってみましょうか。カリシ3拍子リズムに乗って、じゃあ12312でいきますね。12312カリシモピノキオカリドレジョニユレニ線が上についてますよね。テヌートの印なので、ゴメアってこうちょっと滑るようにいかないで、一個一個丁寧にゴメアロールと最後の音にこう丁寧に持っていきましょう。もう一回じゃあ最後にそこのゴメアロールだけどうぞ。ゴメアロール。いきなりなんですけど、カリッシモ S2 つありますよね。だからカリッシモにならないでカリッシモカリッシモカリッっていうこのっていうまでにもうちょっと時間を。カリッシモで次もピノキオ、こっちのピノキオの方が割と言えてたかな。でもツーってねなんかなくなりがちになるので、カリッシモピノキオこうちゃんとこう入れていきましょう。あと、アミゴデジョールニとかですね、ちょっと時間がかかるその発音なので、しっかり時間かけて、アミゴデジョールニジョジョ、ジョールニピュリエティ、あと上のその辺でお休み